ボーリングとボーリングは別物。はいどうも、プロボーラーのクリピーです。今日はですね、ちょっとね、僕の投球をちょっと分解して、見てもらおうかなと思いまして、高精度のカメラを借りてまいりました。買ってませんよ。借りてまいりました。それでね、撮影したんで、それをちょっと見てもらおうと思います。じゃあ、カメラに切り替わります。はい、どうでしたか。ですね、ローダウンのコツなんですけども、とにかくビビらず手を振る、とにかく前に振る、これ重要です。それと振るときなんですけど、ここですね、ここからしっかり振ってくださいね。この腕はここからですね、しっかり振ってくださいね。これがポイントとなります。大事なことしちゃいましたね。できたらですけど、評価をしていただきたいんですね。高評価か低評価か、それと Twitter のフォローもぜひお願いします。で、なんか気になることあったなと思ったらコメントもぜひお願いします。じゃあチャンネル登録もね、一緒にお願いします。チャンネル登録まだの方、ぜひぜひ待ってますよ。チャンネル登録結構大事ですからね。じゃあ今日はこれで終わります。ありがとうございました。